クリスタルの音楽兄さんルーディーがお届けする今夜の一曲、元ビートルズのポール・マッカートニーが11年ぶりに来日、日本各地でコンサートを開催してますね。ちょうど今日は東京ドームでのコンサート、今頃盛り上がってる最中でしょうか。ルーディーが中学生の頃、ポール・マッカートニー&ウィングスのライブ映画ロックショーがロードショーされていて、友達と見に行きました。映画だったけどコンサートの初体験だったんですよね。映画館なのに周囲の大人たちがやたらと盛り上がっていて、なんだか不思議だったことを覚えています。さあ今夜はポールがリードボーカルを取っているビートルズ時代の名曲をお届けしようと思います。滋賀県大津市のミラさんからリクエスト、ビートルズでミッシェル、そしてポールがソロになってからも演奏し続けているこの曲、ベビーマドンナ、2曲続けてどうぞ。超好きよ。でフランス語とか考えてますね。よろしくお願いします。ベースの方に向けるマイクの音量だけ上げるってできます。ベースをもっと拾いたいな。今日ちょっとベースの方にマイクどちらのに今日ちょっと思って、それでちょっと調整してみます。生2曲です。はい、生2曲。はい、そうです。あ、じゃあね、道をやります。あ、最後ね、マンスリーゲストの曲いらない。コーナーのオープニングの最後にかける曲を道にしてもらっていいですか。はい。そしてイルカちゃん、赤い人がいます。知ってます。ちょっと嬉しい。映らない。どれどれ、皆さん映らない。ギターが位置決めて、一番前に行くことができる。ベースもいっぱいですもんね、そこね。そうですね。ギターがそっち側入んなくなっちゃうな。よいしょ。あんまり後ろだと当たっちゃいますよ。そうそうそうだよね。ちょっと前目でも。いっぱいです。手取りする。時々振ってね。っそうだね。これでこうやってちょっとそこつけたまま、そうそうそう、ターンしましょう。ターンね。はい。じゃあそれはエリカちゃんお願いしちゃって。はい。前の俺の前。じゃあこっち側に。大丈夫。すごい聞いてくる。いっちゃう。結構大きいね。あ、じゃあここでも愛してれば入ります。あ、そうだ、俺最後締めなきゃいけない。小池くん、そこで小池くんそこでルーディ、はいはい、ルーディそこでマイク。はいはい、使います。これね、ニアナ、こうやってここをさ回すとガクンガクンってなるから、ここをこうやって、あ、今日2曲白いのをこうやってやってるので、はい、これですか。こうやって上手、私。ルーディさん、コーナーしてみたらいきなり生演奏。はい、了解でございます。私たちに、ね、曲から入る感じですか。曲から入る、まあ、曲の演奏から入ってしばらく聴いてる。あ、はい、はい、旅行って感じです。ルーディのあれが終わったら合図するので、マスダクに入れる。寒いんだ。寒いんだ。ストップ。ストップ。ストップ。大丈夫かな。はい、やる曲が踊れないから大丈夫です。やる曲がそんなに踊れないんで、あとどれぐらいですか。バイオリン一般立って切りますか。あ、ちょっとこっち守ってもいいか。え、物語離れていただけますか。あ、了解です。どうぞ。はい、もうちょっと踊らせていける。ちょっとどれぐらいですか。こっちのあと40秒です。じゃあ入ります。いいですか。いいですよ。じゃあお願いします。
滋賀県の皆さんからのリクエスト、ビートルズでミッシェル、そしてレディー・マドンナをお届けしました。ポール・マッカートニー、御年71歳、まだまだ健在ですね。音楽兄さんルーディのコーナーではあなたからのリクエストをお待ちしています。あなたにとってのとっておきの一曲を音楽兄さんルーディに教えてくださいね。